第一章朝5時の湯気。まだ外が薄暗い朝5時。東京の下町にある小さな定食屋実る食堂は、今日も静かに一日を始めます。店主の佐藤実さと、実は72歳。シャッターを半分だけ開け、いつものように一人で店に入りました。ガスコンロに火をつけ、夜間を置く。その音だけが店内に響きます。壁は白く、床は極め。新しくはないけれど、手入れは欠かしていません。それはこの店が、彼の人生そのものだからです。包丁を握る手が、少しだけ震えました。年、ですかね。誰に聞かせるでもなく、そうつぶやきます。数年前に妻を亡くしてから、この店と会話をする時間が増えました。カウンター席は7つ。かつては昼時になると満席でしたが、最近は空席が目立ちます。若い人はチェーン店へ行き、古い常連も少しずつ姿を見せなくなりました。味噌汁の湯気が立ち上ると、実はふっと目を細めます。うまいもんは人を元気にする。若い頃、師匠に言われた言葉です。しかし、その言葉を信じ続けるには、体が少し重くなってきました。腰の違和感、朝の息切れ、いつまでできるんでしょうね。店の外を通勤途中の人たちが足早に通り過ぎていきます。誰もこちらを見ません。それでも実は、今日も定食を作り続けます。一膳のご飯と一杯の味噌汁。その先に誰かの一日があると、まだ信じているからです。第二章減っていく席。昼の11時半。のれんを出した実る食堂には、まだ実の一人だけが立っていました。かつてなら、この時間には湯気と話し声でいっぱいだった店内です。実はカウンターを見渡します。7つある席のうち、座布団が少しずつ色あせている席がありました。もう何年も、その席に座る人はいません。高橋さん、どうしてますかね。以前は毎日、焼き魚定食を頼んでいた常連でした。足が悪いと言っていたのを、ふと思い出します。12時を回っても、客は一人。スーツ姿の中年男性が、無言でから揚げ定食を食べています。ごちそうさまです。その一言に、実は深く頭を下げました。昼過ぎ、店はまた静かになります。レジの中身を確認すると、ため息が漏れました。家賃と光熱費で、ほとんどですね。夕方、実は病院へ向かいます。最近、めまいが続いていました。白い廊下を歩きながら、医師の言葉が頭に残ります。無理はなさらないでください。店に戻ると、外はもう薄暗くなっていました。シャッターを下ろす手が少し重く感じます。しめじ、何でしょうか。その時、ポケットの中で携帯が震えました。娘からの短いメッセージです。体、大丈夫。無理しないで。返信しようとして、実は指を止めます。心配をかけたくない。でも、本当は誰かに聞いてほしい気持ちもありました。店内に一人残り、実は椅子に腰を下ろします。静まり返った空間で、時計の音だけが響きます。この店がなくなったら、答えはまだ出ません。ただ、胸の奥に小さな不安が、確かに芽生えていました。第三章毎日来る客。翌日の昼前、実る食堂ののれんが揺れると、実は少しだけ背筋を伸ばしました。この時間帯に来る客は、もう決まっています。こんにちは。ドアを開けたのは、30代半ばくらいの男性でした。シンプルなジャケットにリュック。派手さはなく、どこにでもいそうな会社員です。いつものサバ味噌でいいですか。身がそう聞くと、男性は小さくうなずきました。はい、お願いします。この1ヶ月ほど、彼はほぼ毎日この店に来ています。話は多くありません。
スマートフォンを見ることもなく、ただ静かに定食を食べるだけです。お仕事、大変そうですね。身が声をかけると、男性は少し困ったように笑いました。まあ普通です。それ以上、会話は続きません。けれど、その沈黙が、実には不思議と心地よく感じられました。サバ味噌を出すと、男性は箸を止めます。ここ、落ち着くんです。ぽつりと、そう言いました。そうですか。実は、思わず口元が緩みます。その一言だけで、今日の疲れが少し軽くなった気がしました。食べ終えた後、男性は必ず同じ言葉を言います。ごちそうさまでした。明日も来ます。その明日もが、身の心に小さな火を灯しました。昼下がり、近所の高齢女性が入ってきます。今日は2魚、ある。ありますよ。少しずつですが、店に人の気配が戻り始めていました。実はふと思います。まだ、やれるかもしれませんね。この店に来る理由は、人それぞれです。でも、その理由がある限り、自分はここに立っていていいのかもしれない。第4章それぞれの事情。昼のピークが少し過ぎた頃、実る食堂の中には、ゆったりとした時間が流れていました。実は、カウンターの端で湯飲みを吹きながら、客たちの様子を見ています。30代の会社員はいつもの席でもくもくと箸を動かしています。向かいの席には近所に住む70代の女性。最近一人で食べるのが多くてね。そう言って少しだけ笑いました。そうですか。実はそれ以上は聞きません。無理に踏み込まない距離がこの店にはありました。やがて会社員の男性が珍しく口を開きます。実は転職したばかりで、その声は少しだけ小さく聞こえました。慣れなくて昼ご飯の時間が一番落ち着くんです。実はうなずきながら味噌汁を温め直します。ここは急がなくていいですよ。その言葉に男性はほっとした表情を見せました。高齢の女性も静かに話し始めます。夫が亡くなってから料理を作らなくなってね。でも、外で食べるのは少し寂しくて。その言葉に実は手を止めます。胸の奥で何かが重なった気がしました。それぞれが抱えているものは違います。けれど、この小さな店では、それを無理に隠す必要がありませんでした。食べ終えた後、3人の間に短い沈黙が流れます。気まずさではなく、温度のある沈黙です。また、来ます。2人は、ほぼ同時にそう言いました。その背中を見送りながら、実は、胸の奥が少しだけ暖かくなるのを感じます。この店は、食事を出す場所である前に、立ち止まれる場所なのかもしれません。第5消費を止める日。その日は、朝から体が重く感じられました。実は目覚ましが鳴っても、しばらく布団から動けませんでした。ちょっと、休めだ。泣き妻の声が、ふと耳元で聞こえた気がします。それでも店へ向かいました。火を入れ、鍋をかける。いつもと同じ動作なのに、息が上がります。昼前、常連の会社員が入ってきました。こんにちは。その声に、実はいつもより遅れて返事をします。いらっしゃい。包丁を握る手に力が入りません。視界が一瞬白くなります。実さん。背後から心配そうな声が聞こえました。次の瞬間、実はそのバニシャが見込みました。ガスの火がぼんやりと揺れています。一目なきゃ。会社員の男性が慌てて近づきます。大丈夫ですか？救急呼びます。いいえ。実は小さく首を振りました。しばらくして近所の高齢女性も駆け寄ります。無理しすぎよ。その言葉に
実は何も言えませんでした。火を止め、シャッターを下ろします。昼前の閉店は初めてのことでした。店の外にはまだ人の流れがあります。けれど、この店だけが止まっていました。椅子に腰を下ろし、実は深く息を吐きます。もう限界なんでしょうか。声に出すと胸が少し痛みました。会社員の男性が静かに言います。ここがなくなると困ります。その一言に実は目を伏せます。誰かの居場所になっていたことを、この時初めてはっきりと知りました。第六章残した言葉。店を閉めてから数日が過ぎました。実は自宅の椅子に座り、窓の外をぼんやり眺めています。病院ではしばらく休養をと言われました。テーブルの上には店の鍵。手に取るたび、胸の奥が少しだけ痛みます。やめじなのかもしれませんね。その午後、インターホンが鳴りました。ドアの向こうには、あの会社員の男性が立っています。少し緊張した顔でした。突然、すみません。紙袋を差し出されます。中には、手書きの手紙と小さな容器。お弁当です。ミノルさんの味、真似しました。手紙には、短い言葉が並んでいました。ここで食べる昼ご飯が、一日の支えでした。何も話さなくても救われていました。実は何度も読み返します。文字が少し滲んで見えました。翌日、近所の高齢女性からも電話が入ります。また、あの二魚が食べたいわ。その声は冗談めいていながら、どこか真剣でした。実は静かに考えます。この店を続けるか、やめるか、答えはまだ出ません。でも、残した言葉が、確かに背中を押していました。火をつけるかどうか。それを決めるのは、自分一人ではないのかもしれません。第七章もう一度、のれんを。休養を始めて1週間。実は久しぶりに、店の前まで歩いてきました。シャッターは降りたまが。けれど、その前に立つと、胸の奥が静かに動きます。鍵を差し込む手は、以前より慎重でした。無理はしない。そう、自分に言い聞かせながら、シャッターを少しだけ上げます。店の中は変わっていませんでした。カウンターも壁もあの日のままです。ただいま。実は思わずそう口にしました。火は入れません。代わりに湯を沸かします。それだけで店に行きが戻る気がしました。昼前、のれんを半分だけ出しました。すると、通りを歩いていた人が足を止めます。あ、開いてる。最初に入ってきたのは、あの会社員でした。よかった。今日は軽めでいいですか。身が利くと男性はうなずきます。はい。それで十分です。ほどなくして近所の高齢女性も顔を出しました。無理しないって約束よ。その言葉に実は静かに笑います。3人で囲むカウンターは以前より狭く感じられました。でもそれは窮屈さではありません。人の温度が近くにあったからです。全部出さなくていいんですね。身がそう言うと、二人は同時にうなずきました。ここがあるだけでいいんです。その言葉に実は深く息を吸います。続ける理由が形を持った瞬間でした。第八章点こもりの意味。それから実る食堂は毎日ではなく週に3日だけ開くようになりました。無理をしない。それが新しい約束です。メニューも少し減らしました。焼き魚、二魚、野菜の小鉢。どれも羽ではありません。でも、丁寧に作ります。昼前、のれんが出ると、決まった顔ぶれが静かに集まります。話す日もあれば、話さない日もあります。
それで十分でした。ある日、会社員の男性が言いました。てんこ盛りですね。実は、首をかしげます。量は少ないですよ。違います。男性は湯飲みを見つめながら続けました。ここは気持ちがてんこ盛りです。その言葉に、実は胸の奥がじんわりと熱くなります。足りないと思っていたものは、最初からここにあったのかもしれません。午後、店を閉める前、実はのれんを外しながら外を見ます。通りにはいつもの生活があります。その一部にこの店がある。それで十分です。鍵をかけ、振り返ります。また、明後日。そう言って、静かに歩き出しました。小さな定食屋の物語は、派手な結末を迎えません。でも、確かに、誰かの明日を支えています。てんこ盛りだったのは、味と人情と、続けることを選んだ勇気でした。